下請けくん、役員就任のお祝いとして50万のワイン代よろしくね。高級レストランで偶然に会った取引先の社長令嬢が俺に向かってそんなことを言ってきた。あんたの工場がやっていけるのもうちとの契約があるからでしょ。感謝しなさいよ。ワイン代払えないって言うなら契約は解消させてもらうから。普段から下請けを見下し軽視している彼女は平然と脅し文句を口にする。俺はそれに対し何も言えず黙って受け入れるしかない。そう、今までの俺だったならば。彼女はお互いの立場が変わってしまっていることに気づいていないのだ。偉そうにしていられるのも今日で最後。そんな彼女を見つめ、俺は絶望へと導く真相を告げることにした。俺の名前は小林博道。今は工場で社長をしている。うちの工場では精密機器などに用いるパーツを製造している。工場はもともと父さんが社長をしていた。しかし、父さんが病気で倒れてしまい、大学を中退して、急遽2代目になったのだ。父さんは今では回復したものの、その時は社長を続けられるような状態ではなかった。俺は工場の仕事のことも、経営のことも、全く知らなかったが、父さんが工場を大切にしていることは知っていた。父さんの大切な工場と従業員を失わないために継ぐことを決意したのだ。2代目になった時はまだ20代前半で、従業員の方に反対されるだろうと思っていた。しかし、みんな俺を快く受け入れてくれ、いろいろなことを教えてもらい、従業員のおかげでなんとかやってこられている。今では父さんも元気になり、時々相談をしてアドバイスをもらったりしている。しかし、順調なことばかりではなかった。大口取引先の対応についてとても悩んでいるのだ。大口の取引先は父さんの代から取引をしているが、決して良好な関係とは言えない。うちのような下請けに厳しいのだ。取引先の社長である安城社長の上下関係を示す商談を行えという教育方針が原因らしい。まだ父さんから全てを学んでいないこともあり、一方的な商談にうまく立ち回ることができないのだ。担当者の無茶な要望にいつも困っていた。お宅の金額は高すぎます。我々との取引がなくなって困るのはお宅だと社長に伺っております。いや、さすがにこの金額では困ります。なんとかなりませんか？これは決定事項です。では失礼します。一方的に話を終わらせて帰ってしまう担当者と、まともに話し合いもできず、言われた通りに納品をするしかなかったのだ。金額の値下げはもちろん、納期も厳しいことが多かった。父さんの代の頃から下請けに対する態度は良くなかったらしいが、めちゃくちゃな要望をしてくるようになったのは、俺が社長になってからだ。2代目で、まだ20代後半の俺が社長ということもあり、舐められているのも分かっていたが、どうすることもできない。俺がもっとしっかりしていればと落ち込むこともあったが、従業員はいつもこんな俺に優しく接してくれた。社長は悪くないですよ。なんとか納期に間に合わせるので大丈夫です。そう言って一生懸命働いてくれているのだ。俺は従業員にこれ以上迷惑をかけないように必死だった。日中は従業員と一緒にしっかり働き、家に帰った後、経営のことなどを勉強する日々を続けている。ある日、取引先の安城社長の娘さんである玲子さんが役員に就任したという噂を聞いた。玲子さんと面識のなかった俺は父さんに聞いてみた。父さん、安城社長の娘の
玲子さんが役員に就任したって聞いたんだけど、どんな人なの？すると父さんは少し険しい顔をして話し始めた。そうなのか。玲子さんは仕事には全然関わっていないらしいんだ。けれど、やたらと偉そうに振る舞っていて、典型的な七光って感じなんだ。そうなんだ。仕事に関わっていないのに、役員になれてしまうんだな。役員になったのも父親のコネだろう。一人娘で相当可愛がっているらしいからな。もう40歳手前らしいがな。玲子さんには気をつけた方がいいぞ。父さんにそんなことを言われた俺は、どんな人なのだろうと少し警戒してしまう。それから数日後、工場に派手な格好をした女性がやってきた。役員に就任したので挨拶に来たわ。名前も名乗らず、誰だろうと思っている俺にそう言ってきた。役員就任という言葉と、その偉そうな態度から、俺はすぐに玲子さんだと分かった。はじめまして、社長の小林博道と申します。俺がそう挨拶をすると、玲子さんは、俺を上から下まで見定めるように見てきた。そして今度は鼻で笑った。そんな汚らしい人が社長なんて笑っちゃうわ。まあ、こんな工場だもの、仕方ないわね。確かに俺は従業員と一緒に作業をしていたため、社長といえど作業着を毎日着ていた。それにしても、なぜ初対面の人に自分のことも工場のこともバカにされないといけないのか。腹が立ったが、玲子さんは大口取引先の役員だ。ぐっとこらえて対応をする。わざわざご挨拶に来てくださってありがとうございます。こんな下っ端工場に来る必要もないんだけど、私って優しいから感謝してよね。玲子さんは高笑いを一つして、それから工場の入り口以上奥には入ろうとはせずに背を向ける。じゃあ、こんな汚いところに長居したくないから帰るわ。玲子さんは散々うちの工場をこき下ろしたかと思えば、そう言って去っていったのだ。どれだけ失礼な人なのかと思い、玲子さんの対応をしていただけで、どっと疲れた気がした。去り際に渡された名刺を見てみると、企業の名刺とは思えないくらい妙に装飾されていた。どんだけ自己顕示欲が強いんだと呆れてしまう。社長でもないのにこんなことが許されるのだから、相当父親である安城社長に甘やかされているのだと察せられた。玲子さんが今後新たな悩みの種になるかもしれないと気が気ではなかった。そんな俺の嫌な予感は当たってしまった。玲子さんが来た日以降、取引先の担当者がこれまで以上に厳しい条件を突きつけてくるようになったのだ。この金額でこの納期は絶対です。よろしくお願いしますね。以前の状況でも納期もギリギリで金額も赤字ギリギリでした。この条件はさすがに厳しすぎます。俺が必死に訴えるも担当者は顔色を変えず、あまり話も聞こうとしてくれない様子だ。これは役員の玲子さんの命令です。条件を変えることはできませんので。そう言って立ち去ってしまったのだ。気分は毎日憂鬱だった。従業員たちはいつも励まし、頑張ってくれているが、このままの条件で仕事を受け続けても経営は悪化するばかりだ。そしてこれは社長である俺が何とかしなければいけない問題である。下を向いている暇はないんだ。やるぞ。俺は悶々とした気分を振り払うように自分の頬を両手で叩き、仕事に取り掛かった。それからしばらくが過ぎた。ある週末、俺は商談の会食で高級フレンチレストランを訪れていた。めったに来ることのない高級レストランのおしゃれな雰囲気に少々戸惑いながらも
会食は和やかに進んだ。何やら賑やかな席がありますね。ああ、そのようですね。会食相手と話をしていると、奥の方で歓声が上がるのが聞こえてきた。レストランにあまり似つかわしくないその雰囲気に、会食相手と苦笑を浮かべつつ、なんとなくその席の方を見る。あれは、そこで見知った顔を見つけてしまった。玲子さんだ。耳を澄まして盛り上がりを聞く限り、どうやら取り巻きと役員就任祝いをしているようであった。気になってチラチラと様子を伺ってしまう。ああ。だが、それが良くなかった。玲子さんと目が合ってしまった。玲子さんも俺に気がつくと、にやりと笑って立ち上がり、近づいてくる。誰かと思ったら、貧乏工場の社長さんじゃない。ご無沙汰をしております。まさか、このようなところで。あんた、こんなお店に来れるほどお金あるの？俺の挨拶を遮って、そんなことを言って笑う。俺も玲子さんの言葉に驚いていたが、会食相手も相当驚いている様子だ。あんたにお金があるようには見えないけど、低レベルな人ほど見栄を張ってこういうところに来たがるのよね。俺が黙っているのをいいことに、玲子さんの悪口は止まらない。内心すごく腹が立ったが、目の前に会食相手もいるし、他のお客さんもいるので、騒ぎにはしたくなかった。まあ、あんたの少ない稼ぎだって、うちのおかげであるんでしょ？感謝しなさいよね。そう言って玲子さんは、高笑いを響かせる。周りのお客さんや店員さんから向けられる冷たい視線には、全く気づいていないようだ。俺の方が悪いことしているような気がしてきて、気持ちが悪い。今会食中ですし、玲子さんも皆さん待っていると思いますよ。俺はなんとかこの場を収めようと、やんわりと席に戻るように促した。あ、そういえば、私あんたから就任祝いもらってないんだけど。だが、俺の言葉を無視して、玲子さんはそんなことを言い出したのだ。就任祝いですか？あんた、うちのおかげでこんなレストランに来られてるんだから、それくらいするのは当然だと思うけど。玲子さんの無茶苦茶で勝手な発言に、驚きで言葉が出ない。すみません。ワインのメニューください。俺が驚いているうちに、玲子さんは店員さんを呼んでいた。この一番高いワインお願いします。お会計はこの人につけてちょうだい。そう言って、勝手にワインを注文する。下請けくん、50万のワイン代よろしくね。そんな。騒ぎにならないよう悪口を言われても黙っていたが、さすがに我慢の限界だった。いくらなんでも、それはおかしいのではないですか？至極当然な抗議をする。だが、玲子さんはそれに腹を立てたようで、鋭い眼差しで睨んできた。誰にそんなこと言ってるの？何度も言わせないで。うちのおかげで工場もやっていけているんだから、当然のことよ。お祝いもできないのなら、そんな工場との契約は打ち切りね。そんな、むちゃくちゃだ。俺は思わず黙り込んでしまった。すみません。横から失礼いたします。その時、俺の会食相手が口を開いた。今、大切なビジネスの話をしているんです。勝手に来て邪魔をしてくるなんて失礼ではないですか？その言葉を聞いた玲子さんは、今度は取引先の方を睨みつけた。私は何も知らない部外者ですが、お話を聞くと、役員をやられているみたいですね。会社の役員という立場の方が、下請けを馬鹿にして、契約を切ると脅すなんて、どうかと思いますけど。玲子さんに、そうはっきりと言った。玲子さんはそんなことを言われ、相当腹を立てたのだろう。肩を震わせて、声を荒らげる。あなた何様よ。
誰だか知らないけど、こんな底辺工場とビジネスの話をするなんて、あなたも同類なんでしょ？私にそんなことを言って、どうなるか分かっているの？失礼いたしました。私、こういうものです。そう言って、名刺を玲子さんに差し出す。玲子さんは、名刺をひったくるようにして受け取り、視線を落とした。は？嘘。大きな口を開けて、相当驚いているようだった。それもそうだろう。今日の会食相手は、誰もが知る大手銀行の支店長だったのだ。小林社長、私が口を出すことではないのかもしれませんが、この方との会社との契約は切った方がよろしいと思いますよ。新規企業様との契約も決まったことですし、固まってしまった玲子さんを放っておいて、支店長さんが俺を見て提案する。それに俺も考え込んだ。俺は玲子さんの会社に頼った取引を続けていても未来がないと考え、ここ最近積極的に営業をかけ、新しい取引先を模索していた。その中で、うちの工場を気に入ってくれたところがあり、新しい取引先の開拓に成功したのだ。しかも、新しい取引先との契約は、玲子さんの会社との契約を打ち切ってもいいほどの大口の契約だ。ただ、新しい取引先の要望に応えるには、少々設備投資も必要になってくる。それで今日は当座の資産相談をしていたのだ。小林さんの工場の技術を分かっていない会社ではなく、しっかり下請けを大切にしてくれる会社と仕事をしていきましょう。この支店長さんとは父の代からの長い付き合いがあり、とても親身に相談に乗ってくれている。そんな支店長さんの言葉を聞いて、俺は決心をした。そうですね。長い付き合いをさせていただいていたので、契約を続ける気でいましたが、支店長さんのおかげで目が覚めました。俺はまっすぐに玲子さんを見つめる。役員就任おめでとうございます。しかしながら、ワイン代50万円はご自身でお支払いください。契約も切っていただいて構いません。むしろ、こちらから打ち切らせていただきます。長年、ありがとうございました。何よ生意気な。今日のこと、すべてお父様に言いつけますから。覚悟しておくといいわ。玲子さんはそう言って、その場からいなくなってしまった。その数日後、工場に安城社長がやってきた。歩き方だけで相当怒っているのが伝わってくる。おい、お前、玲子に契約を切ると言ったらしいな。はい、確かにそう言いましたが、最初に契約を切ると言ってきたのは玲子さんです。今までは契約を切られるのが怖くて何も言えなかったが、もう今までとは違う。俺は強気で安城社長に話をする。玲子がそう言ったのも、どうせお前が失礼な態度をとってきたのだろう。いいえ、失礼な態度をとってきたのは玲子さんです。うちの工場を見下して悪口を言って、しまいには高級ワインを勝手に注文してきました。それを払わないなら契約を切ると脅してきたのです。俺は先日レストランで会ったことをしっかりと安城社長に話した。すると安城社長は鼻で笑ってきたのだ。お前、自分の立場を分かっているのか。うちのおかげでお前の工場は持ってるんだよ。それくらいのこと当然ではないか。いくら娘を溺愛していても、社長という立場の人なら、玲子さんがおかしいと言ってくれるのではないかと少し期待していた。しかし、期待とは裏腹な言葉に、娘があんな人なら父親も一緒かと俺は呆れてしまった。そうおっしゃるのなら結構です。契約も解消していただいて構いません。もう何を言っても無駄だと思った俺は安城社長にそう言った。安城社長は俺がそんなことを言うとは思わなかったのだろう。
怒りでガタガタと震え出し、大きな声で怒鳴りつけてきたのだ。本気で言っているのか、この恩知らずが。本気です。長い間取引していただいて、感謝はもちろんしています。しかし、工場のためにも、従業員のためにも、もううちの工場を大切にしてくれない取引先とお付き合いをするのはやめると決めたので。激怒している安城社長に、俺は冷静にきっぱりとそう言った。お前、うちと契約を解消したらどうなるか分かっているのか。潰れることになるぞ。今度はそう言って脅してきたが、俺の気持ちはもう変わらない。もう気持ちは変わりませんので、お引き取りください。そう言って、安城社長を工場から追い出した。それから数ヶ月後、業界誌を見ていると、驚くべき記事が載っていた。安城親子の会社が今期だけで50億円の損失を出したという記事だ。最初は驚いたが、いずれこういう結果になることを俺は分かっていた。何を隠そう、うちの工場で製造していたパーツには特許があったのだ。もちろん契約をしていたのだから、安城親子の会社にとってうちのそのパーツは欠かせないものだった。安城親子は契約打ち切りを深刻に考えていなかったようだが、代替品が都合よく見つけられるはずもない。うちのパーツを使えなくなったことと、それらを使った製品が製造できなくなり、業績が悪化。業績不振はすぐさま業界内に知れ渡り、安城親子の会社の関係先が取引の見直しをして打ち切りを表明したことで、さらに打撃を受けていたようだった。なんとかやっていこうと手を尽くしていたようだが、この後3年と経たず倒産した。安城親子は責任を追及され、全財産を使って債務整理に努めた結果、今ではホームレス同然の生活に落ちてしまったようだ。そんな安城親子とは反対に、うちの業績はあれからどんどん上がっている。むちゃくちゃな契約をされることがなくなったことで、余裕の持った金額と納期で取引ができるようになった。それにより、従業員の就業環境も良くしていくことができたのだ。新しい従業員もたくさん入ってくれ、多くの契約を取れるようにもなってきた。今、契約をしている取引先は、どこの会社も下請けであるうちを大切に思ってくれている会社ばかりだ。社長、お久しぶりです。あの時、レストランで一緒にいた大手銀行の支店長さんだ。この銀行とは今でも良好な関係を築けている。今期の売り上げも前期より大幅に上がっていますね。さすがです。いえいえ、支店長さんのおかげと言っても過言ではありません。本当にあの時はありがとうございました。俺は支店長さんに深々と頭を下げた。そんなことはありませんよ。社長がお父さんの後を継いでからずっと頑張ってきたのを見ていましたから。私もすごく嬉しいです。俺はそんなことを言ってもらい、本当に嬉しく照れくさくなる。以前は一緒に頑張ってくれている従業員や父さんを社長らしく守ろうと思っていたが、何もできていなかった。しかし、あの時きちんと考えて、工場を守る決断ができてよかったと思っている。今では周りの人を思い、大切にしながら、一緒に仕事ができているのだ。今があるのも、俺を信じて支えてくれた周りの人たちのおかげだと、心から感謝することができた。これからどんなに業績が良くなっても、工場が大きくなったとしても、周りへの感謝を忘れずに、頑張っていきたいと思っている。